すする TV。 ずるずるどうすするです。毎日ラーメン健康生活ということで相変わらずやってるんですけれども、私すするが年に一度必ず訪問しているお店といえばこちらです。ドン。車がないと行くのは難しいです。 JR 土浦駅から車で12分くらいのところにありますラオンさんにお邪魔してます。こちらラオンさんはですね、もう毎年恒例になってます。北関東のねラーメン好きの方々とラーメンキャンプをやってるんですけど、そのキャンプの際に毎回立ち寄らせていただいてるお店で、今年でとか7回目とかになるんですかね。レギュラーメニューの豊富さ、そして安定感、さらにクオリティの高さに加えてさらに限定のスペシャルメニューなんかもあって、何度通ってもね飽きない美味しさがある名店なんですよね。今回もキャンプしに行ってんのかラオンに行ってんのかもうどっちか分かんないぐらいもう楽しみです。早速すいちゃいましょう。レッツゴー。こんにちは。というわけで、昨日までね昔からねあの長い付き合いのあるねラオタの方々と、まあ、ラーメンキャンプをしてきまして、まあ、その動画はね後日多分サブチャンネルで上がると思うんですが、まあ、キャンプ後にね毎年行ってるんですよこのお店、ラオンさんっていうね茨城県土浦市の店なんですが、皆さんからのコメントの方も読みます。少し前になりますが、町屋にある二郎系のビシャリさんの動画を拝見しました。ありがとうございます。二郎系が好きなので動画を見てるとまさかの同級生が登場。ビシャリのお姉さんの名で出たあの方です。これはお店にも行かなければと思い10年以上ぶりに再会してる。すごいね。戦場大橋二郎に近いものを感じられ、特に豚が美味しかったですと。すするさんを通して再会できたとはすごい繋がりだと思いました。いやすごいなマジで。すする TV がそんな役割を果たすとはまさか。すげえ。10年以上ぶりの再会って。ビシャリのお姉さん、あの美人のお姉さんでしたけども、すごいな。今後もねこういった感じで人と人をね繋げるようなチャンネルにうさんくさマジでやっていければいいなと思いました。めっちゃうさんくせえ自分で言って。すする TV を生後半年の息子と毎日のように見ていたら、オープニングでにっこりするようになりました。最年少ファンでしょうか。すごい。生後半年はすごいね。離乳食食べ始めてて小麦と卵のアレルギーがクリアしたので、将来味玉もいけそうです。あ、よかったですね。まあ、小麦もいけるってことで多分ラーメンもいけるってことですからね。いやでもそう、たまにねそういらっしゃるんですよね。やっぱこの赤ちゃんでもあのスルー TV を見せるとこう泣き止むとかね、そういった話を、ね、たまに聞くんですけど、生後半年はマジで早いかもしれないですね。うちの子ですらまあ1歳過ぎてぐらいから多分あのパパが出てるみたいな感じになったのが多分そんぐらいだと思うんでね。ラーメンデビューしたらぜひぜひまたコメントの方よろしくお願いします。そして大好きだよセスル。嘘です。なんでだよ、なんで嘘つくの。いいだろもうそこは大好きだよってわざわざコメントに書くことないだろ。大好きだよセスル嘘ですって。まあもう今後もねご愛顧のことぜひよろしくお願いします。初期から毎日見続けています。ありがとうございます。フェスには月曜日に伺いますので今から楽しみです。過去コメントなんで、まあ、あのフェス直前ぐらいに、ね、いただいたコメントなんですけど、セスルラーメンフェスも、ね、来ていただきまして本当にありがとうございました。ところで話は変わりますが、以前動画でも取り上げられていた梅沢さんとそのお店八雲さんの騒動についてセスルさんの見解をお願いします。こちらですね、あのショート動画の方にアップしましたんで、まあ、見解っていうか、まあ、事実をただ並べただけなんですけど、まあ、ぜひぜひねそちらをご覧いただけると幸いです。まあまあなんかあんま詳しいことはね、また言うとなんかちょっと面倒くさいことになりそうなんであんま言わないですけど、まあまあ個人的にはまあ一見の不足というか、まあそういった心境ですね。はい。というわけで、もはやもう毎年の恒例行事になってますが、ラオンさん到着しました。早速釣りに行きましょう。レッツゴー。さあラオンさん注文です。毎年恒例ラオタキャンプでおなじみのラオンさんですが、今回はいつもの油音ではない新しいメニューを頼んでみたいと思います。ちなみにこの油音マジでうまいのでめちゃくちゃおすすめです。常連さんによると、ブラックサバスという某ロックバンドを思わせるネーミングのスペシャルメニューがおすすめらしく、サバの効いた濃い醤油味のラーメンとライスを合わせて食べるメニューとのこと。生卵のすき焼きスタイルもおすすめされていたので、ライス、生卵、味玉とともにブラックサバスを注文しました。めっちゃ懐かしいのあってある。マジですごい。めっちゃ昔の名刺だこれ。やっぱ懐かしい。貼ってくださってます。めっちゃ嬉しい。本当すごい。ぜひラオンに来たらこれチェックしてみてください。カウンターの一番端の、ね、名刺がバッと入ってるところにあるんですね。油オン以外のメニューを頼むのは実に久しぶりですが、ラオンさんのメニューの豊富さ、そしてクオリティの高さには圧倒的な信頼感があるので、今回も安心して黒い安息日を過ごせそう。毎年決まった時期に訪問できるお店があるのは幸せだなと改めて思いながら、ラーメンの到着を待ってるぞ。こちらがラオンさんのブラックサバス生卵味玉ライスです。パラダイド。ラオンさんらしい正統派なビジュアルのラーメンは、文字通りブラックなスープにラードの膜が張り、背脂も浮いてやや濁っている感じがたまらなくうまそう。こりゃライスと生卵も注文して正解だったらってことで、早速いただきます。まずは表面に油膜の張ったスープを一口飲んでみると、うおー甘い。甘みががっつりと効いた独特な醤油味に、ラードと背脂のおかげで一口目からガツンとパンチがあり、オリジナリティのあるスイートリーフな味わい。ブラックサバスというだけあって、サバを中心とした魚のドゥーミーな旨味をしっかり
りと感じることができ、店主さん曰くラードのパンチがなかったらそばつゆのような味になるとのこと。そんな個性的な味わいを醤油だれがしっかりとまとめ上げており、記録より記憶に残るオンリーワンな美味しさになってます。そんなスープから麺を持ち上げると、醤油をしっかりと吸った茶色い麺が顔を出した。この色は何度見てもいいよなと思いながら、行くぞスースルー、おつまーん。醤油色に染まった中太ストレート麺は表面ガシッと力強く、コシもしっかりとしていて食べ応えのあるストーナーな麺。個性の強いスープにも負けない堂々とした存在感を放っており、その姿はオジーの横でギブソン SG を弾くトニー・アイ・オミを彷彿とさせます。やっぱりラオンさんは麺がうめんだよなと思いながらズバズバとすすっていき、そのままライスにも手を伸ばします。今回はご好意でバラチャーシューを乗せていただいており、感謝しながらガブリと食らいつけば早くもライスが進む進む。お次は甘じょっぱいスープを吸った麺とライスを合わせてみれば、これこれってな感じで、炭水化物と炭水化物の夢のコラボレーションはいつになってもやめられませんね。お次は生卵を溶いて麺をくぐらせた後、ライスにバウンドさせてすすってみれば、濃い醤油味がまろやかになり、生卵がついた部分のライスも旨味アップで一石二鳥。このラーメンにはライスと生卵がマストです。これらの三位一体なアンサンブルが織りなす一体感は凄まじく、こりゃライスがいくらあっても足りんぞってな具合で、ダイヤングな魅力をどっぷりと楽しんでいきます。チャーシューは肩ロースと豚バラの2種類が入っており、スープをまとった肩ロースは肉感しっかりめで、肉本来の旨味もギュッと詰まっており、醤油スープとの相性も抜群。豚バラの方は箸で持つとほどけそうになるホロホロ食感がたまらなく、脂身のとろける美味しさもナイスな、もうビッグスです。定番の油をももちろん間違いのないチョイスですが、たまにはこうして普段すすらないメニューに挑戦してみるのもありだなってな具合で、新鮮な出会いに感謝しながらズルズルとすすっていきます。来年は油音をすすろうか、はたまたまた別のメニューに挑戦してみるか、早くも妄想しながら味玉をパクリと食らい、スープと合わせてライスをかき込めば大満足で完食です。大変美味しくすすれました。甘めな醤油スープとサバの組み合わせが個性的なラオンさんでしかすすれないオンリーワンの一杯でした。それではコスレイ。一味おすすめって言われたのに一味で忘れちゃいました。何も考えなくなっちゃったな。夢中になっちゃった。あります。はい、ごちそうさまでした。いやラオンさん行ってきたんですけれども、うまかったですね。まあもう最近はね、もう毎年恒例になってた油音、まあ、もちろんね今年も食べたかったんですけど、ちょっとね気になるメニュー、あのブラックサバスが出てたんで、ブラックサバス行ってみたんですけど、結構甘みがあって、それでいてね、こうガツンとパンチのある醤油感の効いたブラックラーメンっぽいんですけど、やっぱこうラオンさんのオリジナルのエッセンスがね、いろんなところに散りばめられた、なかなか新感覚のラーメンで美味しかったっすね、うん、生卵との相性がすごく良かったです。店員さんもおっしゃってたんですけどね、スープ自体はもうほんとそばつゆみたいな感じらしくて、サバとかしっかり効かせた香り豊かなあの和風だしのような味わい でそれで表面にこうラードを張ることで、これがラーメンの風味を出してると。スープの表面に結構こう油膜が張ってて、まあ、一口目飲んだ時に強烈なこう甘みがガツンとくるんですけど、その後にこうサバとか この魚介の風味が追っかけてきて、いや結構こういう醤油先行型というか、こういったなんかブラック系のラーメンいろいろ食べてきましたけど、その中でもなんか初めて食べる味わいでした。本当なんか難しいな、まで表現が難しいんですけど、油音とかもさ、いやめっちゃうまいんですけど、なんかなんてこう説明したらいいのかわからないというか、もうとにかくうまいから食べてみてくれとしか言いようがないんですけど、いや今回のブラックサバスもね、なかなか新感覚なラーメンで美味しかったですね。あとやっぱラオンさん麺がうまいっすね。なんなんて自家製麺じゃないはずなんですけどね、もう本当につけ麺にしても美味しいし、ラーメンにしてもめっちゃいいんですよ。麺がしっかりとコシがあって、それでいてね、こうスープとの一体感もねしっかり感じられる麺になってて、いやあの麺もやっぱ美味しいっすよね。常連さんもね、ほんとやっぱライスが合うって言ってたんですけど、もう生卵とあのラーメンやったら、もうライスはね確実につけたいなと思いました、ね、もう俺北関東あたりね、ラオタの方々とまあキャンプするのも今年で実に7年目だったんですよ。そう、2017年からしても実に7回もやってて、まあいろいろ感慨深い部分もあるなと思いつつ、まあその度にねラオンさん行ってるんで、マジで今回久しぶりにラオンさんの油音以外のメニュー食べましたけど、やっぱ何食べてもうまいですね、ラオンさんね。改めてちょっと他のメニューもねいろいろ掘っていきたいなと思わせてくれる一杯いただきました。そして冒頭でも言いましたがね、おそらくそのうちあのサブチャンネルの方にあのキャンプの動画も上がりますんで、ぜひぜひそちらもご覧いただけると嬉しく思います。ごちそうさまでした。それではするの公式キャッチフレーズ、ラオンさん、正月、お盆、ラオンや年一の恒例行事ですね。